皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、日本の次世代戦闘機についての話題を取り扱っていきます。このチャンネルではあまり軍事情報というものを取り扱っていないので、かなり基礎的な話になっていますので、その点はご注意ください。というわけで今回のニュースはこちら。日本の次世代戦闘機 F3 もしくは次世代戦闘機という意味のネクストジェネレーションファイター NGF というものの開発がアメリカと行うことで進んでいるというのが報道されています。一体どのような話になっているのか見ていきましょう。それではニュースをどうぞ。次期戦闘機、日米で共同開発。イギリスは技術協力のみ。政府は航空自衛隊が2030年代半ばに導入する次期戦闘機の開発に関し、日米共同で取り組む方向で調整に入った。共同開発でも日本主導の方針を維持するため、日本が開発費の大半を負担する。これにより基幹部分を開発し、将来的に機体を自由に回収できる優位性を保つ。同時期に新型戦闘機の計画を持つイギリスとの関係は技術協力にとどめる。年内に正式決定する。次期戦闘機は30年代に退役する F2 戦闘機の攻撃機となる。2018年末の中期防衛力整備計画には、国際協力を視野に我が国主導の開発に早期に着手すると明記し、日本の防衛産業が中心になって数兆円規模の計画を進めるとした。政府は2020年度予算案に開発費を計上し、計画を本格始動させる。政府は1、国産、2、国際共同開発、3、既存機の改修のいずれかから開発形態を選ぶとしていた。昨年夏頃から共同開発を想定して、アメリカやイギリスと本格的に協議を進め、どちらを選ぶかが焦点となった。アメリカではロッキード・マーチンやボーイング、イギリスは BAE システムズが連携先の候補に上がり、どのような開発が可能か情報提供を得た。日米共同開発の方向性が定まった背景には、自衛隊と米軍の協力関係の進化がある。日米の共同訓練は回数や中身が拡大しており、より高度な戦術ネットワーク機能などを米軍と共有する必要がある。防衛省は2019年末に示した次期戦闘機のコンセプト案に、アメリカとインターオペラビリティ、相互運用性を確保すると記した。将来の戦闘の高度化を見据えた改修の自由度も最優先課題とした。アメリカと調整中の構想では、自衛隊が運用する有人の新型戦闘機を作る前提で協力を進める。アメリカ側が以前示した既存機の混合型とする案は採用しない。開発費の大半を日本が負担することによって、改修の自由度を担保する。戦闘機が任務を遂行する上で根幹の機能となるレーダーやセンサー、電子戦装備を制御するミッションシステムは日本が担う。連携するアメリカ企業は一社に限定しない。イギリスとは共同開発の形態は取らないものの技術を補完し合う。イギリスでは新型戦闘機テンペストの開発計画が進行しており、日本に戦闘機のシステムや電子機器の共同開発を打診したこともある。ただ、日米英3カ国の共同開発では、日米同盟の優位性が保てないと判断し、技術協力に留めることとした。相互の開発計画で提供できる範囲の技術を提示し合うことなどを想定している。日本の防衛産業では、三菱重工業や東芝、IHI などが関与する予定だ。これらの企業は次期戦闘機への搭載を念頭に、ステルス機を探知する高出力小型レーダーや高出力のエンジンなどの研究を始めている。具体的に機体の各部をどの企業が担当するのか、防衛省が詳細を詰める。河野太郎防衛省は、将来の改修の自由度、能力向上の自由度を確保することは非常に大事なことだと強調する。最終決定までには曲折も予想される。1980年代に開発計画が持ち上がった F2 戦闘機は当初、日本主導の開発となる予定だった。しかし日米貿易摩擦の煽りを受けてアメリカが主導権を握った。その結果、戦闘機の機密にあたる基幹部分の設計が日本に開示されず、改修が自由にできない機体となった。日本に防衛費の負担増を求めるトランプアメリカ大統領は、次期戦闘機の開発計画にも関心を示しているとされる。年末までに日米の担当者間で調整を続け、開発費や製造分担率について最終方針を固める。日本の航空自衛隊の主力戦闘機は F35 へとだんだんと移行していきます。
その中にあってこの F-35 というのは皆さんもご存知の通りアメリカ製の航空機です。また現在配備されている F2 にしてもこれは日本製ではあるものの、この記事の中で指摘されているように必ずしも純日本製とは言い難いような形になっています。開発の主導権がアメリカに握られてしまったために、肝心の中身について日本側が自由にすることができないという大きな制約の中にあります。そうした中にあってこの F2 も次世代へと転換していかなければなりません。ですからこの F3 をいかに日本側の主導権を持って開発するかというのが非常に大事になるのです。こうした先端産業というものは自国で生産するもしくは研究開発をするということが非常に重要です。そうすることによってお金が投じられると同時にそういった産業に関わる人たちの仕事というものが確保され、それによって日本国内にノウハウというものが蓄積されるのです。これを一度海外に完全に委託してしまうと、こうした先端産業に関する人材を一から育てるというのは不可能に近くなるでしょう。そうした意味でも、機体の生産数はたとえ少なくとも、いかに自分たちが主導権を持って開発していくのかというのが非常に政治的に、軍事的に重要なのです。さて、次世代戦闘機というのですから、次の世代を目指して開発を進めていかなければなりません。現在最新鋭と言われている F-35 がこれが第5世代、その次を目指して開発するというのですから第6世代ということになります。第5世代で基本的に一番重要な性能というものはステルス性能です。レーダーにいかに捕捉されずに作戦行動を行うというこの基本性能が非常に重要です。一方でレーダーの方についても技術革新は続いており、そのため低いステルス性能では将来的にはレーダーで捕捉される可能性があります。ですから、ステルス性能を上げていくというこの基本性能を上げていくのも非常に重要になるでしょう。この第5世代で必須であった機能というものが第6世代にもそのまま反映されることになります。ステルス性能を考えた場合に飛行機に複雑な凹凸というものがあるのは非常に不利です。そのために外部に燃料タンクをつけるといったことはなかなか難しいので、必ず問題として出てくるのが機体の大型化です。なるべく形としてはレーダーに捕捉されない形でありながら同時に航続距離も伸ばしていかなければなりません。ミサイルなどを格納することも考えると、機体が小さければ小さいほど軍事能力が下がってしまうからです。また、第5世代から第6世代へと移行するときに、いよいよ変わろうとしているのが、機銃がなくなり、そしてレーザー砲へと移行するのではないかと言われています。このレーザー兵器というものも次第に開発が進んでおり、現在ではアメリカの軍艦などには搭載が進んでいるようですが、まだ飛行機の中にこれを搭載して主要な装備としようという動きはまだまだ開発途上です。ですが将来のことを考えると、機銃からレーザー砲へと変わるというこの流れ自体は止められないでしょう。そして第5世代から第6世代へと移り変わっていくその時代背景には様々な戦術においても変化が現れると言われています。それは有人飛行機から無人飛行機とのコンビになるということが考えられています。無人飛行機を連れていくその理由としては様々な機能を分担させるということもあります。この記事の中で触れられているように電子妨害やもしくは無人機の投入、さらには遠隔操縦機なども随伴させるといったことも考えられますし、そもそも古希としてミサイルなどの武器を古希に持たせるといったような今とは違う形の戦術が考えられています。このように戦術そのものも変わるため、機体に求められる性能というものもどんどんと複雑化していくでしょう。そういった時に一番大事なのはいかにして改造して新しい戦術に対応していくかです。河野大臣が回収の需要度を確保することが非常に重要であると発言しているのは、そういった背景があるからです。時代が移り変わっていけば戦術が変わる。その戦術が変わっていくときに機体を回収できなければ、新しい戦術に対応できないというわけです。ですから、次世代戦闘機に求められているのは基本性能の高さと、そして自由度の確保。ここが非常に重要になるのです。そして今回、次世代戦闘機の開発を日本が主導して行うというのは非常に素晴らしいことです。IHI にしても三菱重工にしても彼らにしっかりと仕事をさせなければ技術の積み重ねというものはありません。海外にどんどん仕事が奪われていけば、それらの産業に人が残らないということになってしまい、それがひいてはもう自国で作ることができないという状況に追い込まれることになります。
幸い IHI などは次世代戦闘機用のエンジンのプロトタイプはすでに開発が終わっており、それをいかにして量産化するかという段階に取り掛かることができます。ただし、これらは全てがうまくいった場合の話であって、ここには一つ大きな巨大な問題があります。アメリカが最初のうちは下手に出ていたのに、だんだんと話が進んでいくことに、彼らの方が主導権を握るという政治的な力関係に物を言わせた展開になることです。F2 の開発においてもアメリカ側が主導権を握ったために、日本にとっては不十分なものになってしまったというのがまさに反省点としてあるのです。それが今回も繰り返されるようなことになれば、新しい戦術に対応しなければならない、回収しなければならないという要求があるにもかかわらず、中身がよくいじれませんなどという非常に不甲斐ないことになってしまいます。こういった日米の政治的な駆け引きを考えた場合、私はイギリスとの共同開発の方がより自由度が高まって良いのではないかというふうに考えています。現在ヨーロッパにおいては次世代戦闘機の開発計画というものも持ち上がっています。その中においては大陸側の国ドイツやフランスと一方でイギリスとの間にはそれぞれ別々の案というものが出ており、それぞれが駆け引きを行っているところです。おそらくはこの案というのは分裂し、それぞれが開発をすることになるでしょう。そういった意味でイギリスに助け舟を出すような形をしつつも、同時に日本にとってより都合のいい形で共同開発をするというのもしたたかな外交になるのではないかと私などは考えてしまうからです。この次世代戦闘機の開発計画というのは今後の日本の航空機産業にとっても非常に重要なことですから、今後もこのニュースというものは追っていきたいと思っています。日米共同開発において日本が主導権を握るというのは非常に良いことなのですが、その意気込みが最後まで持つかどうかというのはこれからも注視していかなければなりません。皆さんはこのニュースについてどのようなことをお考えでしょうか。ぜひともコメントを書き込んでいってください。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともチャンネル登録していってください。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。